日がやってきました。そう、バレンタインということで、今日から1週間毎日バレンタインに関係する動画をアップしていきたいと思います。というわけで今回ね、ネイル、じゃじゃん、こちらのキャンドルネイルをやっていきたいと思います。今回使用したものがベースジェル、マットコート、カラージェルはホワイトとピンク、あとここにはないんですけど、あとねクリアトップコートも使用しました。今回はジェルネイルなんですけど、マニキュアでやっても大丈夫です。あと飾りとか道具はライト、タオル、筆、ネイルワイプ、ジェルネイル専用クレンザー、ネイルファイルです。まず最初に爪の表面を軽くネイルファイルで削ります。クレンザーをワイプに含ませて爪で拭いて、爪の油分や水分を取り除いてください。ベースジェルを塗って硬化させたら、クレンザーを染み込ませたワイプで爪の表面を拭き、未硬化ジェルを取り除きます。ホワイトのジェルを筆に取って爪全体に塗って硬化させます。私の場合はボトルから直接よりも他の筆にジェルを取った方が均一に塗れるので、このようにしています。二度塗りの時はピンクとホワイトを交互に爪に乗せて、それでトントン叩くようにしながらぼかしていき、程よく馴染んだところで硬化させます。もしぼかしすぎてしまったなという時は、色が足りない部分にさらに上から色を足してぼかすこともできるので、結構やり直しが効きます。大きなパールをネイルにつけていきます。最初はマットのトップコートを塗って、その上にパールを乗せてから硬化させたんですけど、今回使用したパールがとても大きくて、爪との間に隙間ができてしまったので、急遽クリアトップコートで爪とパールの間を塗って硬化させて、その上にまたマットのトップコートを重ねて仕上げました。パールをつけていない爪にもマットトップコートを塗って硬化させて、最後にクレンザーを染み込ませたワイプで未硬化ジェルを拭き取ったら完成です。はい、というわけで私も今回初めてマットネイルということでやってみたんですけど、今回のキャンドルネイルはね、すごい色を混ぜて作るので、利き手とか関係なく左右どっちもやりやすかったので、皆さんもぜひ挑戦してみてください。そして明日はバレンタインにぴったりのピンクショコラメイクやっていきたいと思います。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。